盤上に立って立ちくり棘を刺すようなこの痛みなど焦燥の正体に夢と勘違いしたくなる心模様いつだってだってからまる平原いつだってなんてかその名言大人になったって今みたいなタモデラタタタただ君のなんて使う嘘みたいな視界をバックとバナナ復讐の正体が肺にのめり込んだみたいなマリーさえも寄りかかり合って生きてる人生いつ落ちた衝動に名店化けをまとったって役に立つ居場所がある